日の涙で袖を濡らす者にてす。何とぞ連れたまえやの。なんでこれらが屋敷のうちに4人1年といい豆腐しえぐられ。いやいや決して悪しき者にあらず。にとぞ連れたまえやの。いい限りつくいのもしばらく待たれや。なんとなされるお武家様。いかにさつき姫よくぞ聞け。我の顔を見忘れた。我こそは汝の父を成敗いたす。日立ちの状態だの定後になる。神
ます。